菊川市の布団製造メーカーです。整体師の先生たちのアドバイスを受けながら、これまで世の中になかった製品作りを目指しています。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。寝具やインテリアを製造している赤堀、以前は布団カバーを縫って作っている会社でした。しかしその仕事は安くできる中国に移ってしまいました。私が知事から引き継いだところは年収8000万、1億なかったです。おかげさまで今16億超えました。チャンスをつかんだのは整体師の助さんに出会ったこと。スマホやパソコンが睡眠に影響していると考えています。まあひどい人がやっぱりその、まあ、精神的に寝不足でストレス抱えてうつに、まあ、なってる患者さん結構いました。機能的の枕が開発した方がいいよって話しました。高さや向きを変え12種類の枕を共同開発しました。高い部分はちょっと首支えられて、ここはちょっとへこんで頭の重みは感じなくなってリラックスして早く睡眠入ります。歯科技工士ともコラボを始めました。いびきや歯ぎしりで悩む人に向けた枕はマウスピースがセットになっています。動物病院の先生とは匂いやダニや飲みを防ぐペット用のベッドを開発しました。近くの介護施設では困りごとを聞き、それを解決する製品を作りました。衣類乾燥機にかけられ電気毛布が使える防水シーツです。今まで防水のこのフィルムが溶けてしまうという心配があったんで、溶けない素材に工夫しました。冷え性の方が大変多いので、やっぱ電気アンカーっていう毛布とかですね、たくさん使いたいっていうお声はあったので、それを企画で作っていただけるというのは本当にいいことだと思います。この日も赤堀の社員が商品開発の打ち合わせをしていました。今後もいろんな職業の方とコラボレーションして世の中にない商品をお届けしたいと思ってます。この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。